is very satisfactory to hear that she is coming home. She is sure to make an able scholar. Hello! And welcome! はい、皆さんこんにちは。大串とカエルです。はい、というわけで、まあ、前回ね、日本人の間違い英語ということで、いろいろね、日本人が間違いやすい英語とかについてを扱ってきたんですけれども、まあ、今回はですね、一番最初に入試問題を解いたんですよね。そうですね。はい、あの、早稲田の人間科学部というところの入試問題を解いてもらって、結構皆さん楽しんでいただけたんですよ。うん。よかった。まあ、今回はですね、その入試問題をちょっとさらに解いてみましょうか。はい、いうことで、まあ、カエラ先生なら全部解けるでしょうと。そうですね。ね、それはもう、それはそうですよ。ということで、まあ、ちょっと腕試し的な感じで、解いてもらおうと思いますので、はい、ちょっと気合い入れていってほしいなと思ってます。というわけで、今回解くのはですね、慶応の理工ですね。うん、で、どういった問題かというとですね、10個英文がありまして、その中から、文法的にちゃんと正しいのはもう4つしかありませんよと。おー、オッケー。で、他の6つはもう間違えてるので、ちゃんと見つけてくださいねと。まあ、どれが正しいですかっていうのを選ぶ問題になります。全問正解目指して言っていただきたいと思いますけれども、準備よろしいですか？はい。はい。というわけで、じゃあ1問目からカエラ、お願いします。It is very happy for me to have you with us. はい。それ間違ってるね。間違ってる。うん。It is very happy って。It is very happy が間違い。そう。本当大丈夫ですか？これは大丈夫です。これ絶対その通り間違いです。お願いします。じゃあポイント言ってもらっていいですか？ It is very happy for me. It と me は違うもんね。物が先にこう来ちゃってるからってことかな。そうそうそう。 It is very happy って言ったら、うん、何かの状態を説明している、うん、例えばなんか喜んでいる犬とかね。 It is very happy、うんうんうん、あの me だから I am very happy、うん、そうだね、が正しい、うん、まあ基本的に happy とかっていうのはよく日本の参考書とかで説明されるのは it is っていうその物を主語にして、うん、あんま happy とか言っちゃいけないっていう、基本的に人を主語にしてくださいねって説明されるんですけど、あ、それが一番多いですね。それが一番多いね、うんうん、まあそれが一番多いっていうことでそう説明されてるけど、さっきの、まあ、犬とか、うんうん、そういうものだったら it が来る可能性はあるって感じなのかな。そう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 。犬とか、うん、動物、うん、だったらそのか it は人にはあのちょっと失礼だから。そうだね、そうだね、ちょそれは失礼すぎますよね。もう動物とかだったら、うん、もしかしてロボット。あ、ロボットありますよね。今後それこそありますよね。うんうん、最近ね、そのなんか自分でこうなんか AI が入ってて、うん、あの自分でこう動いたりなんか感情を表すやつがいるでしょ。うんうんうん、それだったら、ね、It is very happy。そうだね、そうだね。それだったらありえるね。うん、というわけでじゃあまあこれは間違いだと。間違い。まあ、for me とかね、もう私が嬉しいって言いたいわけだから。そうですね。これ正しく言うとするとどんな感じの文になりますかね。I am very happy to have you with us。そうだね、うんうん、まず私が、嬉しいと、私が幸せだって言ってからその理由を to 不定詞、うん、to have you の部分で説明する感じかな。なんかこう to have you with us だからなんかどっか来てくれたのかね、これ。多分なんかこうミーティングで、うん、こう誰か外から呼んで、うん、なんかちょっと一緒にミーティングしようとか、あ、なるほどね、うん、あのこの作成を立てるとか、うん、みたいな感じの文で使えるってことですね。はい、じゃあ2問目カエラお願いします。はい。 He is very satisfactoryTo hear that she is coming home. はい、これいかがでしょうか。間違い。間違いと、まあどこが間違いかっていう感じなんですけど。Satisfactory。なるほど、ここが間違いだと。そう。じゃあそれを答えていいですか。大丈夫ですか。うん。これ間違いで OK です。よし、お願いします。はい、というわけでじゃあちょっと解説お願いします、カエラさん。はい。He is very satisfactory to hear。 これ、あ、正しく言うと、うん、He is very satisfied to hear that she is coming home。 Satisfied ならいいと。はい。 Satisfactory っていうと、これはなんか主語に持ってくるものって He はまずいっていう感じですかね。そうですね、うん、This is satisfactory。 うん、なるほど。なんか物が来る感じか、これも。そうですね。ってことはさっきとちょっと逆かな。ハッピーの時は人が主語に来やすいけど、サティスファクトリーの時はなんか物とかが満足にいくようなとか、うんうんうん、物とかがなんか満足なっていうことですよね。そうですね、うんうん、なのでそう考えるとこれはまずいですね。そうで、人が満足しているっていう場合は He is very satisfied。 Satisfied、うん、にすればいいと。
ということですね、はい、じゃあこれあの satisfactory っていうのは satisfying に近いですか？ satisfying satisfactory ちょっと違うね。ちょっと違う、うん、どう違いますか？考えさせて。This is satisfactory. This is okay. This is satisfying. This makes me feel good. Satisfactory って言ったら OK だよっていう、うん、基準を満たしてるよっていう感じかな、うん、めっちゃ言い訳ではないんだけど、まあまあ OK、 まあ OK、 OK、 で Satisfying って言うともうめっちゃいいみたいな感じ、ね、めっちゃいいっていうより気持ちよくさせる、食べ物食べて Satisfying満足してるとか。なるほど。だからそれの時に satisfactory って言ったら、 satisfactory って言ったらもしかして良くないかもしれない。なるほどね。でも良くないって言いたくないから。なるほど。This is satisfactory。ちょっとこう satisfying の方がやっぱちょっと Y が上というか。そうですね。そんな感じはするっていうくらいかな。はい。ではかよ。はい。これまあここまでいい感じに来てますんで、うん、3番もいきましょう。OK。She is sure to make an able scholar. She's sure to make an able scholar. これはちょっとおしゃれな言い方だけど、正しいかな？これ正しい。うん。大丈夫です本当に。あまり使わないおしゃれな言い方かもしれないんだけど、うん、なんか使えそう。使えそう。うん。じゃあこれは大丈夫か？はい、大丈夫。正解です。おめでとうございます。ちょっと心配だった。そうだよね。まあ不安だったのはこれ多分皆さんね間違えてると思ったんじゃないかなと思うんですよ。このメイクって多分ねみんなが疑問に思ってるのこのメイクなんですけど、彼この場合のメイクってどういうイメージってどういう意味ですか？なる？そうだよ、なるだね。そうだね、うん、確かになんかメイク、うん、メイクがなるになる。そう、メイクがなるになるっていうのはね、高校の、文法の授業とかだと、うん、最初に文型っていうのをやるんですけど、SVC、SVO とか、うんうんうん、そこで問題として出されることはありますね。へぇ、このなるっていうね。そう。She's sure to make an able scholar. 要はだって、become みたいなことでしょ？そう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 。You'll make a great English teacher. あなたは、素晴らしい英語の先生になるよみたいな感じで使うね。うんうんうん、だから、become と同じような感じで使ってるっていうイメージで思ってればいいですかね。そうですね。うん、なれるっていう。なれるっていう感じかな。はい。というわけでこれ全体は、She is sure to make と来てるので、まあ、Be sure to V もね、これ受験生の方ぜひ覚えてほしいんですけど、確実に V するっていうね、うん、意味ですから、まあ、彼女は確実に Make an able scholar なので、うん、有能な学者になりますよってことですね、うん、で、まあ、この able もおしゃれだと。そうですね、ちょっとフォーマルね、フォーマルな感じで有能なっていうね、まあ、able っていうと普通ね受験生の方がよく知ってるのは最初のね状態、一番初期の受験生が知ってるのは、まあ、be able to be って使い方なんですよね、うん、be 動詞の後ろとかで c のとこに able って使われる形なんですけど、まあ前にね名詞の前について、うん、able なんとかっていうのも有能なとかそういう意味で結構出てくるのでぜひ覚えておいてください。というわけで、まあ、3番初めてのね答え、はい、ね、初めて正解だったのでこれがまあ1つ目の答えだったということで、あと3つですね。はい、はい、じゃあちょっとそれ探していきましょう。で、カーラ、4番お願いします。はい。It is now known that more than one driver is missing. これは正しいだろうね。これ正しい。正しい。大丈夫ですか？ Now known that more than one driver is missing. うん、正しい。迷いないですね。これは、言われたら迷う。正しい、正しい。正しいです。うん。じゃあ、答えますか。これは、正しいです。正解です。ありがとうございます。やっぱね、すごいね。これ結構難しいんじゃないかなと思うんですよ。あの、普通はね。で、どこで悩むかっていうと、多分ね、more than one driver is の部分ですね。more than one driver って言ったら、まあ、more than っていうのが、まあ、なんとかより多いっていう意味なんじゃないですか。まあ、数が増えると、なんとか以上って意味で使えたりすると思うんですけど、まあ、more than one だったら、あの、普通に以上だけで覚えてる人は1以上ってやっちゃうんですけど、そうじゃないんですよね。そうですね。2以上ってなんですよね、本当に。うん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 、あの、1より多いなんで、うん、2からじゃないですか。うん。だからそう考えると、これ2とかじゃないの、複数じゃないのって思うので、はい。確かに。is でいいのかなって多分不安になるっていうことなんですけど、これは is で。OK ってことなんですね。OK。だから、more than one 単数名詞ってなった場合は、be 動詞だったら is で OK だし、要は単数扱いするってことですよね。そう。確かにそこ難しいね。難しいですよ、こんなの。もう、勘弁してくれって感じですよ。そっか、確かに複数のことを言ってるんだけど、うん、言ってる言葉が one driver、うん、なので、is。あ、
そうかに引きずられてるって感じですよね多分ね、はい、うん、だから中身をちゃんと考えればもしかしたらね R とかにした方が正しいのかもしれないですけど、まあやっぱ言葉なんでね、はい、ワンっていうのがあるからそこにちゃんと引きずられてるっていう風に考えてちょっと他のに言ってもらうという感じですかね。さあじゃあちょっとこの感じ次いきますか。はい、まあ海外自身は調子がいいのでね、うん、どんどんいきましょう。じゃあ、5番お願いします。80 pounds are too much to pay。はい、